どうも、こんにちは、こんばんは、おはようございます。ゆうすいです。ゆうすいの合唱堂へようこそ。2021年ゆうすいの合唱堂、まあそしてゆうすいの活動の振り返りで、ちょっとね、まあ一応これ毎年やることで、やろうとして、まあ決めていることなんでね、やるんですけれども、本当にただただ喋る動画です。記録用というかね、この時のユースはこういうことを考えているんだよっていう記録用ですので、別に大したね、大きなことは全然期待せずに、ああ、今のユースはこう思ってるんだなっていうのを、ね、そういう思いで聞いてくださいね。それ以上でもそれ以下でもありません。今のユースイの気持ちをただただ、お伝えする、喋るっていう動画でございます。2021年、コロナ明けなかったな。まず、コロナ明けなかったわ。いやー、なんか、もっとね、もっとなんかいろんなことやりたかったっていう思いもあるんですよね。だけど全然、なんか、合唱って感じじゃないじゃないですか。今のね、世の中。まあそろそろね、ワクチンも打たれて、徐々にいい感じになっていくのかなっていう気持ちもありつつ、まあ新しいね、なんか変なものが流行ったりとか、オミクロンが流行ったりしてるじゃないですか。なんか、世の中的にね、合唱って感じじゃないし、で、しかも僕がやりたい、まあ、なんていうのかな。僕がやりたい合唱っていうのは、まあ、老人ホームの慰問演奏とかね。まあ、多分2021年の最初の動画のね、今年やりたいことっていう動画とかでも言ってた気もするんですけど、老人ホームに行くわけにもいかないし。で、本当は考えてたことで、もう一つあって、まあ、これも言ったのかな？全然覚えてないですけど、小中高とかのね、学校の、困ってる合唱部がいれば、そこにお邪魔して指導したいなとかも思ってたりしたんですけど、まあ、そんなわけにもいかず、今のね、世の中的に。まあまあ、ね、いろんなことはやりたかったけれども、やっぱりコロナがあって、という感じで。で、まあ、とりあえず話していくと、毎日歌投稿をね、始めて、もう230日ぐらいが経ちました。早いな。僕このチャンネル以外に、24歳の僕がも、ね、このチャンネル以外に、24歳の僕がもしも余命1年ならば成し遂げたい79のことっていうチャンネルをね、作って、それを踏まえて、24歳のね、この1年は生きてるんですけども。で、その企画の中で、本当に死ぬのであれば、歌は毎日投稿したいなって思って、今毎日投稿してるんですけども、やっぱ、いろんなことが、まあ、自分自身で掴めてるなっていうのはあって、歌に関してね、一人の歌に関して言うと、自分の歌い方とか、なんだろうな、歌いやすい感じだったりとか、自分が気持ちいい歌い方というか、まあそれがただのね、こう自分、なんていうの、その、自分だけが気持ちいいっていうわけではなくて、なんか、後々自分の動画見た時にも、あ、これはいい歌い方してるなっていうのが、割と主観的にも客観的にも合うことが多くなったりとか、歌いながらも、いや、今、いい感じだなって思ったりとか、逆に、毎日歌投稿してると、やっぱり、まあ、ノルマ超えたかなっていうね、表現を出す場合もあって、ギリギリのところ、
なんかうまくはいってないんだけど、まあ出すかみたいなね、毎日投稿を目標としてるから、目標というかやるから、まあ、この表現本当はそんな好きじゃないんだけどっていう歌もあったりとかして、いろんなことが分かりましたね、発見して。本当にただね、ただ歌詞覚えてっていうのもあれですけど、歌詞覚えて音もねちゃんと取って、まあ間違ってる時もあるんですよ、間違ってる時もあるんだけど、ちゃんと音も取ってやってくだけで割といろんな発見があったなって感じですね。で、まあこの1年で、ね、死ぬまでに歌いたい365曲っていう題で、再生リストも作ってあるんですけども、よかったらご覧ください。で、それに沿ってね、歌ってるんですけど、まあ、この365日進んだら、もう歌一旦いいかなっていう思いがあって。で、まあ、2022年のね、目標の動画も明日出しますが、その時にも話すんですけども、まあ、来年はもっとね、なんだろうな、いろいろやりたいなと思います。で、あと作詞ね。一応ツイッターで毎週作詞をしていて、まあこれも、まあ別に今どうなってるとかではないんですけど、これはずっと続けていきたいなっていうね、続けていくことに意味があるし、自分の作品が増えていくし、まあいい行いっていうか、いいことだったんじゃないかなと思いますね。毎週ツイッターでやってますので、もしよかったらご覧ください。で、あと、あれだね、本当に今年の反省の第1位として、合唱の大会ね、合唱の大会2021っていうタイトルで、賞金10万円のね、合唱の大会開こうと思って、ずっと考えて、いろんな条件考えて、参加してくれるかなとか思って必死に動画編集して出しましたが、参加人数ゼロでした。大反省ですよ。なので、まあ、この大会、合唱の大会も毎年絶対に続けていこうと思ってるので、また来年はもっと簡単に、そして値段もちょっと安くなりますが、まあ、もっと簡単にやりたいなと思います。合唱の大会ね、毎年やります。賞金も出します。まあ、僕の中の合唱の大会の定義としては、賞金ありで誰でも参加できて無料でっていうところがあるので、まあ、またね、改良して来年はやりたいと思います。で、まあ、こっから本当にただ喋るだけなので、マジの記録用の話になりますよね。聞きたい人は聞いてくださいね。もうね、ほんと今年は悔しくて仕方がなかった。いろんなことがね、全然チャンネル登録も伸びないし、いやね、もちろん分かってますよ、分かってるんだよ。受ける動画、まあね、今毎日歌投稿してるっていうのもあるから、かなりね、その初見からしたら邪魔なんですよ、その歌の動画がね。歌の動画邪魔なのは分かってる、分かってるんだけど、やっぱ増えないなっていうね、悔しいなっていうのがありますよね。僕は僕自身で、なんか、まあ、自分を褒めるのは違うんだけど、いい歌を歌ってる時もあるし、本当は歌動画ももっと見てほしいなっていう気持ちもあるんですよ。で、いい表現してんなって自分自身で思う時もあるし、まあそれは過大評価って思われるかもしれないけれども、でも自分自身で自信を持って、あ、この表現は胸張って誰かに言えるなっていうものもあるんだけれども、だからこそやっぱり悔しくて、で、まあ一応、まあ、喋ってる寄り道として話しますと、毎日歌投稿してる理由があって、まあさっき言ったように、他のチャンネルの企画の元っていうのはあるんですけど、
それだけじゃなくて、合唱のリーダーになるなら、自分の歌は、自分の歌の表現は、ちゃんと公にしとかなきゃいけないなって僕自身のポリシーがあって、なんか合唱やってる人は分かってくれるかもしれないんですけど、その団のリーダーの人の真剣な歌声って意外と聞いたことなかったりするんですよね。指揮者の人の歌声とかリーダーのね人のソロの歌とかあんまり聞いたことなかったりするから、なんなんだろうな、分かりやすく上から言うと、あなたたちのリーダーの表現はこれなんだよっていうのをね、少なくとも24歳の時点ではこんな表現してたんだよっていうのを、まあ、残しておきたいかなっていうのもあって今やってるんですよね、毎日。うん、寄り道でした。いやだからね、自分なりにやってはいるんですよ。で、いやだから、もちろん僕の頭の中で今たくさんの人が会話してましたけど、もちろん分かってるんですよ。自分の中で自信を持ってって言ったとしても、旗から見たら何それって言われるかもしれないし、自分で努力してますって思ってたとしても、旗から見たらそれは努力してないって思われるかもしれない。ただ事実として自分では努力してるって思ってる。でも伸びない、悔しい。もう本当にその一言につきます。チャンネル登録者数現時点447人です。はあ、増えてはいるんですよ。増えてはね、2年4ヶ月ですよ。2年4ヶ月やって447で、だもういろんな反省はあるよ、いろんな思いもあるよ、いろんな思いもあるけど、やっぱなんでだろうなっていう思いが一番ですよね。まあでも この時期が一番大事ではあってね、僕の理想の合唱を作るためには今の時期が一番大事で、うん、なんか本当に一言で言えって言うんだったら、やっぱ今年は悔しい年でしたね。で、まあ嬉しいことを言うと、新しいね、仲間として高橋が加わってくれました。高橋は、僕の中学の同級生で、まあね、よかったら、高橋が新メンバーになりましたよっていう動画もね、あるので、ぜひご覧ください。で、高橋が入ってくれて、編集も、してくれて、なんか何だろうな、少ないチャンネル登録者数のチャンネルってなんか立場ないじゃないですか、普通に考えたら。まあだけどね、高橋が入ってくれて嬉しいなっていう思いはあります。で、逆にね、ゆうまさんという仲間が抜けてしまいました。まあこれはね、別の動画でも話してるので、ぜひそちら、ぜひというか、まあ抜けたお話をしてます。そういう動画もあげました。なんか悔しい、やっぱ悔しいんだよな。企画はいろいろ考えてるんですよ。ただやりたいのが合唱なので、人数が揃わないとできない企画ばっかなんですよ。集まったらできんだけどなって、人さえ集まったら、集められることができればもっとこのチャンネルは面白くなるって、絶対に面白くなるって僕は信じてるんですよ。今の段階でも面白い企画の動画とかあって、実際に何度見ても再生回数がどんだけ少なくても、ああこの動画面白いなっていうのはたくさんあるんですよ、今までの作品の中でね。
動画の作品の中で、チャンネル登録は普通に、チャンネル登録というかベースとしてね、見てくれる人が多ければもっと視聴回数とかも多いのかなとかいう動画もあったりとかするし、まああと、まあでもやっぱ反省、今年を振り返るとやっぱそんな感じかな。やっぱ悔しいんだよな。こんな動画ね、ここまで見てくれてるかわからないけれども、僕よりね、後から YouTube を始めたアジノリさんっていう方がいるんですけれども、もうとっくに追い抜かれたしね、チャンネル登録も。え？もう2000人ですかってね。もう本当に悔しくて悔しくて仕方がない。同じ、やっぱ、アジノリさんというね、女性の方がいるんですけども。まあ、年齢的にもほぼほぼ同じだし、結構考えてる音楽に対する考え方とかもなんかまあ似てる部分はあって。で、トランペッターの方なんですけども。やっぱ悔しいですよね。僕より、後に初めて、とっくに抜かされて。もうないや、そりゃね、そりゃ、はたから見たらたったの1600人差とかなんですよ。1500人差ぐらい。たったのっていうのも失礼ですけどね。はたから見た話ね。だって、はたの YouTube チャンネルなんて、ね、100万人突破して、おー、すごいね、みたいな世界じゃないですか。まあそれをね、考えたらっていう話ではあるのかもしれないけれども、やっぱり悔しい。なんでだよって。なんでだよって。別にアジノリさんを否定してるわけでは何でもなくて。いいよ。アジノリさんはそれでいい。いいんだけど、伸び方はね。いいんだけど、僕もそのつもりだった。ずっと。ずっとそのつもりで2年ちょっと頑張ってきた。ただ伸びない。伸びないんだよな。いや、本当に、マジで企画マジで面白いのあるんだよな。ちょっと待ってよ、マジで。もう記録用だからもう残すよ、この。いや、というか今、この年末に出したね、トミーコラボも、マジで僕は面白いと思ってる。本当に。冷やし中華始めましたの歌も、いい表現してるなって思うし。いや、だってさ、ちょっと待ってくださいね。動画数さ、もう500超えてるからね。まあそうそう、今年で言ったらショート動画とかね。ショート動画とかも結構やったし。で、まだ撮りだめをしてるし。ねえ。このショートね、こういう縦長のねショートね、あ、ちょっとあっちが映っちゃったな。このショートもね、てかもう本当にね、僕はね、アジノリさんをね一旦ライバルとして置いてるんで、早く抜かそうというね、チャンネル登録者数だけで言うとね、思ってて、まあだからショート動画もその対抗ですよ、ある意味。いやー、でも全然だな。まあショートはね、再生何百回とか行ったりするのもあったりするので、またちょっと、年明けたら量産はしたいなって思うんですけれども、いやいや、なんかな、内容自体は別になんか悪くはないと思うんだけどな。そのあれで僕が言ってるのはっていうか、言ってるのはっていうか、僕が思ってるのは、何十万人とか行く企画じゃないのかもしれない。それは思ってる。
何十万人とか何百万人にはまだ程遠い何かが足りないのかもしれないとは思ってるんだけれども、その何千人な、まあ、1万人ここはいけるはずだって思ってるんだよな、うん、思ってるんだけどなんですよね。まあ難しい今年の、いや、やっぱね、あるあるが強い。このね、あるある動画あるんですけど、これ、今年の3月に公開したので、今およそ9ヶ月経ってるんですよね。9ヶ月間で、僕のチャンネルでは異例の僕のチャンネルでは異例の1400回ぐらい再生されてるんですよ。しかも11分の動画でだから、まあ割と再生されてて、まああるあるはやっぱ強いなと思うし、でも他の動画でもね、なんか、まああるあるも面白いし、他の動画でもね割と面白いのはねちょいちょいあるんだけれども、なかなかだな、本当にうまくいかないわもっとだったんだけどなもっとだったんだけどな。なんで、あとね、ちょっと話し忘れましたが、まあ、湧水の合唱道としてのまあ活動っていうわけじゃないのかもしれないけど、冬からクルルというゲームのエンディングのコーラスも経験させていただいたりとかして、まあ、それも本当に良かったですね。なぜそれを早く言わなかったっていうね、この動画の初めの方でそれは言っとくべきだろうって今も思ってますよ。ただ一発で撮ってるんで、ごめんなさい。ちょっと悔しいが勝っちゃった。悔しいが勝ちました。冬からクルル。勝ちましたって言い方はね、違いますが。ねえ、本当に冬からクルルにもお世話になりました。本当に。ね、シルキーズプラスさんから発売中の、冬からクルルというね、美少女ゲームがありますので、ぜひそちらお買い求めいただけたらなと思います。エンディングテーマの曲、エンディングテーマ曲のね、コーラスを歌わせていただきました。人生初音楽仕事。ね。はぁ、あ。まあ、でもやっぱなんか、喋るとちょっとスッキリしたな。20分。今年1年をちょっと20分でね、発散しました。さて、まあ、続いてね、明日公開予定の、2022年の目標をね、続けて話していこうかなと思います。なので、まあ、この動画終わります。よし、来年頑張るぞ、マジで。マジで2022年の6月以降見ててください。本当に毎日歌投稿が終わるのが5月7日なので、で5月は今から言っときますけど、まあ、こんなここまで見てる人はねには言っときますけど5月は、丸々 YouTube とか Twitter とか全部休みます。全部休んで6月からまたグググッとねやっていこうと思います。合唱あるあると合唱の、まとめランキングと、あとショート動画も内容結構いろいろ考えてるので、それもバコバコ出します。バコバコ出して2022年はあるあるのね年にしたいと思います。まあ、ちょっとこね、明日公開の、年が明けてから公開のね目標の動画もぜひご覧ください。やっぱ悔しい。今年は悔しい。本当に。悔しい。でもやってきたことには意味がある。そう信じています。はい。ここまでご覧いただきまして誠にありがとうございました。湧水の発散でした。ありがとうございました。